もう俺はマイルームに行きたい。マイルームに行かせてほしい、マジで。俺音量調整したい。けど椅子30個あるから弾けるらしい。けど今こんな感じなんだ、ラインナップ。なんか、ツナさんとか、ニキチッチとか弾いてもスキル上げ積みそうよな。まあ、どちらかっていうとこのガチャはね、まあ、星4、霊装で虚数魔術か、星3サーバントいっぱい弾くゲームだから、逆にね、星4はいらない。誰育てるかも何も考えてないわ。あ、いいね。音量調整ちょっとだけ、ごめん、下げとくわ。うるさい。とりあえず、高レアリティは、使わないのよ。使わないって決めてるから、まあ、とりあえず出たサーバントで、って感じだね。いいね。パラケルススは賞味嬉しい。パラケルススは多分、今回の、低レア攻略では多分、超当たりだと思うわ。メッフィーな。まあ、強化無効が刺さる場面があるかもしれない。サーバントいっぱい引きたいな。サーバント。概念レースは正直いらねえや。いいよいいよ。もうサーバントいっぱい出てほしい。お、いいよ。ああ、いいじゃん、いいじゃん。あ、全体宝具いっぱい引けてってるね。いや、正直なー、アサシンが欲しいな。ワイバーンいっぱい出てくるから、アサシンが欲しいんだよなー。あ、バーサーカー、キヨヒーとかが欲しいな。あ、ダレイオス、あり。種火周回とか楽になるからな。わあ、新規召喚ってこんなに英霊召喚出るんだ。いいなー。サーバント置くね。サーバントしか出てなくね。おめえ。おーい、マジかよー。いや、今回とりあえず、縛りで、まず、10連でしょ ?10 連と、フレポを1回引く、各章に引くのはそれだけって決めてるから、ガチャもある程度縛るね。宝具も縛ることになる。で、6章がマジ鬼門。ガチ鬼門だね。アーチャーが引けないと詰むっていう。で、アーチャーが今のところ引けないんですよ。いや、まずいですね、これ。めちゃくちゃまずいですね。アーチャーが一体も出てないのがちょっときつい。しかも、アサシンはアサシンで、おって思ったけど、ジギハイなんだよなぁ。あれっていう。お、いいね。よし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 。もう星3の星。うん、俺も思ってる。サバしか出ないの。このゲームって。概念って出ないんだっけ?うわー。うわ、俺これ初期の頃めっちゃお世話になってた。初期の頃、ずっとこれ使ってた。スター集中レースを。あ、ライダーの金なんだ。誰だろう。おい、ニキチッチ来てほしいな。モチベ的に。あー。6.5 章おめでとう!シャレヌマーニュ物語。こんばんは。初心者です。動画参考にさせてもらってます。2部の5章強いです。そう、あいつらあそこら辺強いからね、頑張ってください。まあけど、ここで多分アストルフォーが来たってことは、まあ本当に、6.5 章はアストルフォになると。シャレルマーニが来ると。でさ、俺思ったんだけどさ、こんなにサバって出るもんなの?めっちゃ疑問に思ってたんだけど。なんか10人ぐらいサーバント出たんだけど。やっほー!それからそれから。やっほー!すごいな。まずここで、俺は引かないといけないのは、とりあえずサーバント。あ、違う、概念霊装。概念霊装をとりあえず引かないといけないから、概念霊装で程よくいい感じのやつが来てほしいっすな。とりあえずつけるやつで。いや、まず一括実装は、一括開封の実装遅かったよ。エクストラというかミッション関連の。
やっと来たなって思ったもん。クッソなっがって思いながらやってたし。ああ、ケブロン先生いいっすな。いい。もうぶっちゃけもう、コレアリティなんていらないです。ミトツのカレスコとかでもいいんで、それください。カレスコ欲しい、カレスコ。ああ、まあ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 。クリ力上げてくれるからな、この霊装。まあ、クリティカルで運用する上では使えるけど、星出しがまずないからな。まあ、そこだけなんだよな。あ、キャスター。俺なんかめっちゃキャスター引いてる気するんだよな。どんだけアビケブロンやねん。まあ、けど、アビケブロンは NP チャージ持ってるからワンチャンいいか。いける。違うって。サーバント別に今アーチャー欲しいぐらいだからいらんって、マジで。アーチャーだけが欲しい。逆にアーチャー以外いらないって思ったけど、セイバーもちょっと欲しいなぁ。FGO の RTA はカレスコ引けるかどうかで変わるっていうのは聞いたりする。まあ実際カレスコあったら便利だろうしなぁ。どんだけ、俺アサシンで、ジギハイしか来ないんだけど。おい、どうするねん。普通にやばいぞ。それ以外のアサシンクレイを攻撃できる、ケイカさんとかさ、メドゥーサ来てほしいんだけどな。あ、リカルドくんはあり。リカルドくんは将来的なことを考えるんだったら、マジでちょっと引いときたいよな。何枚か。あー、まあまあ、慈愛な。いい。とりあえず、とりあえず。いい感じだ。最悪最終サイディンは特別サイディンすればなんとかなるから、まあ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 、なんとかなる。来た、バーサーカー、熱い。来た、清妃、いいねー。もう、ここでな、清妃引けるのめちゃくちゃでかい。バーサーカー、いろいろいるからな。もう、後ろっ側に詰め込んどくだけでもいいし。若返りかー。若返りは正直なー、というより、概念レースを引けてなくね、俺全然。なんかあんまり引けてない記憶なんだけど。うわー、なんかストガチャっていう感じのラインナップのなんかガチャだな。あー、まあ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 、まあ、レスウィーキャンにしか見えないんだよな。ぶっちゃけホーグ上げ関連はなー、マジできないって思ってる。今回の縛りプレイ的なことを考えるんだったら。ただ、宝具レベル1でもある程度強いやついるからそこら辺だね。HP ぶり。HP ぶり。あー、じゃあこれぐらいか？攻撃。バランスぶり。あー、まあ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 、ぐらいか。まあ防御力ダウンしちゃうからな。そこだけか。まあいいでしょう。ということで。いや、こっちもね、正面熱いからな。トリマー、龍脈とゼルレッチ剣がこっちで出るはずだから、そっ。おー、なるほどな。これだったっけ、攻撃 2% アップすんの。これロックしとこう。これロックしといて、あー、まあまあ、一応これもロックしとくか。おー、まあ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 、まあ、銀種火な。あー。まず軽くフレポな。まずフレポな、軽く。いや、ここで正直、サーバンとか龍脈を引きたいっていう気持ちはある。龍脈引けたらマジでかい。けど、まあ、そんなことはない。まあまあまあ、いい感じになってくれると祈るよ。あ、星2だからコマンドコードだ。あ、コマンドコードってスキップしたらちゃんと出てくれるんだ、演出。知らんかった。このコマンドコード、フレポさんのやつ誰が使ってるんだろう。マジで俺、あれぐらいしか使わないからな。キュアか。おー、またハリ。あっち。てか、正直、またハリは来て欲しかった。あれなんだよな。ソロモンクリアするためには、またハリの力が必要なんだよな。多分、このパーティー編成だったら。ありがてー。あ、コルデー来たか。ドラゴンスレイヤー小次郎来ないじゃないか。まあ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 、けどここでとりあえずここら辺引けてるのいいな。よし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 。アサシン関連がちょっと強くなったかな、これで。
あとついでにホーグレベル低レアで上げれてるやつ、スパルタクスとかは引けてないか。まあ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 仕方がない。本番よな、本番よ。いや何出るかな。星4いらない、星4マジいらない。星4霊装は欲しいんだけど、頼む頼む。オッケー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 。パラケルススは普通に熱い。パラケルススはね、もう多分今後スキル上げ等で使える場面が絶対あるから嬉しいね。あー麻婆豆腐はいらんけど、麻婆豆腐攻撃ぶりの霊装なんだよな。だったらありか。攻撃ぶりっていうだけでちょっと心が平穏になる。おい優雅タレー、タレーいらんて。スター発生率アップを使う場面がまずないんや。まあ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 いいでしょう。また張り高難易度とかで使えたりするからちょっと欲しかったんだよね。まあところどころ新規の星が3概念レースを攻撃ぶりのやつが来てくるからありがたいんだけど、いいね。おセイバーだ、あちー。フェルグスいいね、フェルグスはあちーぞ。セイバーに関してはとりあえずあれだな、一部7章だな。あそこであいつらケタケタと戦うときに使えたりするから、全体防具はありがてえ。ブティカさんか、ブティカさんもまあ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 防御要因として使えるからな、ガッツ要因としていいか。ローマ、あ次のところローマだから、そのためにちょっと育成しておくのはありかもしんないな。おお来たわ。いやいらんて。いやキャスターは別にもう飽和してるって、いいって、別にいいって。お前そんなに俺望んでないって。別に、あ来てくれてありがとうだけど別にいいって。お前使えるのトツカレスコできてからだから、基本いらんって。なんてこった。なあサーバントめっちゃ出るな。あれアビケブロン、お前もしかしてホーグレベル3ぐらいになってるくね。結構熱いぞこれは。アビケルブロンをキャスターのアタッカーとしていい感じに使っていくのはありかもしんない。来たバーサーカー、ここよ問題は。おいいねー、いいよダレイオス。いやけど呂布もちょっと欲しかったな。あまあまあまあいいでしょう、いいでしょういいでしょう。フェルグス、あれちょっと待って、俺アーチャーいないんだけど。すいません、アーチャーがまだ今のところ出ておらない、いないんですが、どういうことでしょうか。ちょっと困るんだよな。また俺サーバントの割合の方が高いんだけど、俺30連ストガチャ引いてるか、ガチャ引いてるけどまだ概念レースを全然集まってないぞ。まあけどいる分だけいいか。まずはフレポな、まずはフレポ。ここでとりあえず、まあアーチャーが来てくれたら嬉しいな。いいねー、もうここフレンドポイントだからいいやっていう感じでスキップしたけど、いやガラテア知らないんだけどな。なんかガラテアが5月人形を作ってるらしいからな、俺は知らないんだけどな。いいねいいね。弁慶とかも結構いいぞ。お、サーバントめっちゃ出るじゃん、プラスじゃん。ライダー、ライダー、あー、バーソロミューか。バーソロミューもありだな。普通に使えるんだよな。というか、やっとなんかいろんなクラス弾けるようになってきたぞ。ついに。やっとだ。コマンドコードいらんわ、別に。コードはいらん。だー。最強アーラスさん。東方の大英雄来たー。多分ステラするんじゃなくて通常殴りで使うという珍しいアーラッシュになると思うけど、来たね、いいね。お、また針引けてる、プラス。そしてストガチャ、エウリアレ欲しいな俺、エウリアレが欲しい、エウリアレが欲しい。
俺はエウリアレが欲しい。というかエウリアレじゃなくてもいいから、アーチャーが欲しい。アーチャーがくれ、アーチャーくれ。あと欲を言うんだったら、星4の NP 霊装があるから NP チャージの霊装も欲しい。だから NP チャージなんだよな、メインが。そこ来てくれないと正直辛いです。めちゃくちゃ頼みます、お願いします。星4はいらない。もうぶっちゃけもう星4マジいらないから、キャスターメディアさん欲しいな。ケブロンね、まあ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 いいよいいよ。ケブロン先生めっちゃ砲が上がるな、いい感じだな。お、というか、あ、目覚めた石はちょっとあり、これ割とありかも。てか久々に、というかガチャ引いて概念連想結構いっぱい出てるな。なんかすごい前まではサーバントしか出なかったのに、今回概念霊装デーだな。ただその概念霊装が正直微妙だな。 NP チャージの霊装いらんって言うが、タレはいらんって。 NP 霊装くれ、マジで NP 霊装、 NP 霊装が欲しい俺は。キャスター多いって。ケブロン、お、いや、霊装はテイデアとか縛りプレイはない。カム、あ、カムランはあり。カムランはめちゃくちゃあり。これは普通に嬉しいね。やばいって。ケブロン先生に好かれてるのはいいんだけど、それ以外がゴミすぎる。というか、やばいな。今回、何も成果得れてないぞ。あ、やばいかも。マジ、ガチの、ガチヤバじゃねこれ。アーチャー引けてないもんな。いや、あ、いい、オッケー。ダビデはいい。ダビデは普通にありがてえ。全体回避ある時点でプラス。あー、船ギリギリだなー。アーチャー引けたけど、目星入れそう、これぐらいだなー。